今回はハーピーの歴史を紹介するぞ。おいこら、ごめんつい。ハーピーといえばハーピーレディよね。古くから遊戯王に登場するモンスターだな。ハーピーの元ネタや規制されてきた歴史。また、ハーピーに関係するカードなども紹介していこう。それは楽しみだわ。もちろんハーピーテーマのカードたちも紹介するから、楽しみにしていてくれよな。これは気になってきた。レイムはハーピーの元ネタについて知っているか？オープニングでも言ったようにハーピーといえばハーピーレディだけど、この姿から思うにキューティーハニーじゃないかしら？懐かし。歳がバレるぞ。私はまだピチピチよ。というかキューティーハニーではないな。あらそうなの？じゃあ何が元ネタというかモデルなのかしら？確定ではないがギリシャ神話に登場する、ハルキューアという怪物がモデルとされているんだ。ギリシャ神話にモデルとなった怪物がいたのね。このハルキューアはハーピーとも呼ばれているぞ。ハーピーレディのような、綺麗でダイナマイトボディな見た目をしているのかしら？いや、それがモデルとなったハルキューアは半人半鳥の怪物であり、顔から胸までが人間だが下半身は鳥の姿で翼がある。そしてその容姿はひどく醜いと言われているんだよ。そうなの？てっきりハーピーレディのように美しい容姿をしていると思っていたわ。さらに名前はカスメトルムシリトルを意味しており、食欲旺盛で宴を荒らし、食べ物をひたすら貪ってしまう。上品さのかけらもないわ。さらに汚物まで撒き散らすことから不快感を与える怪物として知られているんだ。思ってたハーピーと全然違う。どうしてそんな怪物が遊戯王ではハーピーレディのような、ビジュアルとなっているのかしら？ハルキューアは海上ポントスとチボ神ガイアの息子タウマースと、怪人オケアノスの娘エレクトラの子供で姉には虹の女神イリスがいる。怪物って言うけど神様の血筋なんだ。そのため大昔にはイリス同様美しい外見で描かれることもあったんだ。それがなんで醜い姿に？当時の文明が滅び、土着信仰が崩壊したことで、美しい姿から醜い怪物という印象が強くなっていったとされているぞ。時代とともにイメージに変化が生まれてきたのね。遊戯王のハーピーはもしかしたら土着信仰が崩壊する前の、ハルキューアを参考にしているのかもしれないな。また、ギリシャ神話にはハルキューアと同じ半人半鳥の怪物にセイレーンがいる。このセイレーンは容姿が美しいためハーピーもそれに合わせたのかもしれないぞ。いろいろ考察できて面白いわね。というか遊戯王以外でもハーピーはだいぶ描き方の方向性が決まっているな。これはクールジャパン。見た目はさておき結構好戦的なモンスターに思えたけど、モデルとなったハルキューアを知ると納得がいくわ。会長だからハーピーモンスターの多くが風属性鳥獣属なのも納得がいくぞ。ちなみにハルキューア自体は2、3体の姉妹の怪物なんだ。だからハーピーレディも3姉妹がいるのか。こうしてみると遊戯王のハーピーレディは結構神話を意識しているんだぜ。モデルと照らし合わせながらハーピーレディを見ていくと、新たな発見ができそうね。遊戯王におけるハーピーの歴史は、海外との間に巻き起こる規制問題の歴史でもある。どういうことかしら？レイム、ハーピーレディモンスターたちを見てどう思う？すごく、けしからんとです。我らがクールジャパンなら何の問題もないのだが、海外だとそうはいかない。よってハーピーレディは海外用のカードが刷られる際に、一部イラストが修正されることが多かったんだ。なんという暴挙、ハーピーの良さがなくなってしまうわ。衣装やビジュアルがセクシーすぎるため、胸部が小さくなったり肌の露出が減ったりしたぞ。これは外交問題に発展しますね。ハーピーカードは今や数も多くどれもが刺激的なカードばかり。そのため遊戯王の中では最も検閲され、修正が施されたカテゴリーだと言えるだろう。名誉なのか不名誉なのか、遊戯王には他にもイラストが修正されるケースがあるけど、ハーピーが一番の被害者なのね。各カードの解説で海外版イラストも紹介していくから、日本版イラストと比較してみてくれ。どれだけのハーピーカードが修正されているのかちょっと恐ろしいわ。さて、ここからは実際にハーピーカードたちを紹介していくぞ。待ってました。まずはハーピーテーマの代表格であるハーピーレディだ。ハーピーといえばこのモンスターよね。ボリューム4で登場したモンスターでレベル4の風属性鳥獣属、攻撃力1300の守備力は1400だな。通常モンスターだしスペック自体はそこまで高くはないのよね。OCG だと攻撃力の高いレベル4モンスターは他にたくさんいたため、一戦級の活躍はなかなか難しかったぞ。それでもハーピーは記憶に深く残っているのよね。その理由としてやはり原作での活躍があるからだろう。ハーピーレディの使い手といえばクジャク前だわ。前のモンスターはハーピーレディと一部のハーピーモンスターだけ。あとはハーピーレディをサポートするカードだけで構築されており、他のデュエリストたちとは明らかに特徴の異なるデッキを使っていたな。ハーピーレディだけを使用して戦っていく姿はとても印象に残っているわ。前のデュエルタクティクスも相まって、超能値や遊戯とのデュエルで活躍していたんだ。基本的にハーピーレディしかいないから、前がデュエルをするたびに出番も多くなって印象に残りやすいのよね。様々なサポートカードの力でパワーアップしていくことで知られており、デュエル内でもハーピーとサポートカードを使ったコンボの数々を見れたな。こういうデッキもあるのだと当時感心して見ていたわ。ちなみに原作だとレベル5なんだぜ。本当だ、これは知らなかったわ。そんなハーピーレディだが前述したように、OCG では登場当初は目立った活躍はできなかった。カードプールの影響もあるわよね。初期の頃は高火力モンスター至上主義な部分もあるし、ハーピー関連のカードのほか、通常モンスターの汎用サポートカードが増えてきたことで活用法も増加し、徐々に活躍の場は増え始めているぞ。ハーピーレディに合わせた戦い方ができるようになってき
っているのね。ところでマリサ、ハーピーレディのイラストは当時としては結構刺激的だけど、海外版ではどうなったのかしら？やってくれたぜ海外版。肌の露出がめっきり減っているぞ。ふざけるな。お怖い怖い。へそ出しがなくなってるし脇ちらもない。こんなの横暴だわ。怖い通り越して気持ち悪いな。この程度で発狂してたらこれから先の検閲についていけないぞ。どうなってしまうんだハーピーは。ちなみにハーピーレディの修正が入ったのは海外版実装直後ではなく、ダークビギニング1からだったんだ。最初の方は許されていたのか。ハーピーレディには OCG 以外でもバンダイ版や、ラッシュデュエル版もあるため遊戯王全体で幅広い人気のあるカードなんだ。ただの通常モンスターにとどまらず、遊戯王を代表するカードの一枚になっているのがわかるわね。ハーピーレディには関連モンスターが多数存在している。ここでは基本となるハーピーレディモンスターたちを紹介するぞ。真っ先に思いつくのはハーピーレディ3姉妹だわ。こちらもボリューム4で登場したカードだな。万華鏡華麗なる分身を使うことで特殊召喚できる、レベル6の上級モンスターだ。セクシーなハーピーレディが3体も、これはテンション上がるわ。万華鏡は場にハーピーレディがいれば発動でき、これでハーピーレディか3姉妹を手札かデッキから出せるぞ。原作でも城之内戦などで3姉妹になって活躍したわね。時の魔術師でおばあちゃんになったのはショックだったな。老いとはある意味最も恐ろしいものだわ。3姉妹は攻撃力が1950と上級モンスターの割に少し物足りないんだ。守備力の方が高いしアタッカー向きではないわよね。それでもハーピーレディを強化して戦う最もメジャーな戦術の一つとなり、原作での活躍も相まって遊戯王ファンからの支持を得ているぞ。やっぱり3姉妹は欠かせない存在と言えるわ。ちなみに原作だとハーピーレディースと呼ばれているほか、この3姉妹もギリシャ神話にモデルがあるんだ。そうだったんだ。そういえばさっきハルキューアは姉妹って言ってたわね。アイロー、オキュペテー、ケライノーという3姉妹がギリシャ神話にいて、3人ともハルキューアなんだよ。ということはこのハーピーレディ3姉妹にも本来はちゃんと名前があるのかもね。実は文献によってハルキューアの人数は諸説あり、その中でこの3人だけは、例外的に美しい容姿や体をしていたとされている話もあるんだ。だから遊戯王のハーピーたちもセクシーなモンスターなのかもしれないのね。モチーフを調べると考察の死骸が出てくるんだぜ。話を進め次はハーピーレディサイバーボンテージを紹介だ。サイバーボインテージ？ひどい聞き間違いを見た。冗談は置いておいてこのモンスターは攻撃力が高めだわ。攻撃力が1800になったほか、このカードはルール上、ハーピーレディとして扱うという効果外テキストを持っているんだ。つまりこのカードもハーピーレディとなるのか。このカードは遊戯王初のルール上、他のカードと同盟カードとして扱う、効果外テキストを持ったカードとなっているのが特徴だな。同盟カードとして扱うのはこのカードから始まったのね。これによりハーピーレディの関連カードの恩恵を受けられるようになった。ハーピーテーマのモンスターにはルール上ハーピーレディとして扱うものが、多数出てくるぞ。ハーピーとして扱うモンスターが多いからデッキとして回るわけだ。ただし、ルール上ハーピーレディとして扱うカードは、元々のカード名に関係なくデッキに投入できるのは合計3枚までとなる。つまりハーピーレディとハーピーレディサイバーボンテージは、3枚ずつ入れられないってこと？そういうことだな。どのハーピーレディモンスターを採用するかよく考えてデッキを組みたいわね。サイバーボンテージ自体は攻撃力は高いためアタッカー重視なら採用できるが、通常モンスターサポートを使うならハーピーレディが選ばれたりもするんだ。自分がどういう戦い方をするかで使い分けていく必要がありそうだわ。サイバーボンテージとあるようにこのカードはハーピーレディに、サイバーボンテージを装備させた姿となっているぞ。サイバーボンテージはハーピーレディか3姉妹に装備できて、攻撃力を500上げるカードだったわね。それゆえ、サイバーボンテージの攻撃力も1800になってるわけだな。原作でのボンテージ姿もたまらん。余談だがサイバーボンテージはゲームの付属カードだったから、希少価値は高かったし登場もハーピーレディより少しだけ早かったぞ。それは知らなかったわ。装備カードの方が先に登場していたのね。なお、他のカードと比べると汎用性に乏しく外れ扱いだった模様。泣いた。ハーピーレディに装着されるのだからむしろ喜ぶべきだそこ変われ。あんたも十分キモいわよ。次は一気にハーピーレディ1、ハーピーレディ2、ハーピーレディ3を紹介だ。あ、逃げた。ライズオブデスティニーで登場したカードたちで、3枚ともハーピーレディとして扱うぞ。ハーピーレディモンスターが一気に増えたわね。そしてステータスがみんな一緒だわ。ハーピーレディ1は原作でも故障として登場していたな。2と3は3姉妹のうちの2人だわ。晴れて3姉妹それぞれカードとなったわけだ。1は場にいる限り風属性モンスターの攻撃力を300アップさせる効果があるぞ。このカードも風属性だから攻撃力は実質1600になるのね。万華鏡でハーピーを増やすなどして攻撃力の底上げが可能だな。2と3はどんな効果があるの？ 2 は戦闘破壊したリバース効果モンスターの効果を無効化する効果だ。一部のモンスターには刺さりそうだわ。逆に一部モンスターにしか刺さらないからちょっと使いづらいな。3は自身と戦闘は行った相手モンスターの攻撃宣言を相手ターンで数えて2ターン封じるという効果があるぞ。攻撃のロック効果なのね。けど、こちらも自身は破壊されているだろうし、
し、今の遊戯王で2ターン封じ込めたところでって感じよね。1と比べると2、3はいまいちな効果なんだよな。3姉妹として使うわ。ちなみに3姉妹とも海外版で検閲に引っかかっている。肌の露出減りすぎ。姉妹揃ってセクシーすぎたな。サイバーボンテージとか3姉妹はそこまでだがこの辺りから検閲が厳しくなってくるぞ。海外が悪い意味で本気出してきた。続いてはハーピーガールを見ていこう。レディーじゃなくガールなんてのもいたのね。通常モンスターでレベル2、攻守も500とステータスは低めなんだ。また半人前って感じがするわ。ハーピーカードだが他のハーピーモンスターが優先されることが多く、ハーピー関連サポートカードの恩恵も受けられないものがあり採用率は低い。通常モンスターな点を活かして汎用サポートを使っていきたいわね。ハーピーレディーとはまた違った可愛さがあるから今後救済が欲しいところだ。衣装があまりに H すぎる。当然だが海外版だと全身タイツにさせられたぞ。よろしいならばクリークだ。そんな感じで基本となるハーピーレディーモンスターの紹介は以上だ。ハーピーレディーとして扱うモンスターが多数いたわね。ハーピーレディーやサイバーボンテージ、ワンなどを採用してみたいわ。次はさらなるハーピーレディーモンスターたちを紹介していこう。遊戯王も時代が進むにつれ性能が優秀なカードが増えてくる。ハーピーもそれについては同様で強力なカードが増えていったんだ。どんなカードたちが登場するのかいろんな意味で楽しみだわ。どんな意味かはあえて追求しないでおこう。まず最初に紹介するのがハーピークイーンだ。これまたけしからんハーピーが出てきたわね。フォースオブザブレイカーで登場したカードだな。攻撃力が1900と高くこのカードもハーピーレディーとして扱えるぞ。ハーピーレディーモンスターの中でもアタッカーに向いているカードだわ。ただ、ハーピーレディーとして扱えるのはバト墓地だけとなるんだ。バト墓地だけということはデッキではハーピーレディーじゃなくなるのね。そのためハーピーレディーとは別に3枚デッキに採用できるんだぜ。これはハーピー内で採用枠を争わずに済むわ。テーマとして使いやすくなっているな。これ以降紹介するハーピーたちは、みんな同様にハーピーレディーとは別に3枚積み可能だ。必要に応じた分のハーピーをデッキに入れることができそうね。クイーンは口述するハーピーの狩り場をサーチする効果もあり、手札は消費するがこれまでのハーピーモンスターより使い勝手はいいぞ。純粋なアタッカーとして使えるし、確かにカード単体の性能は上がっている気がするわね。狩り場がデッキのキーパーツだった時はこのカードも3枚積みされたな。そして海外版はこれだ。例に漏れず衣装の面積が増えて肌の露出が少なくなってるわ。スーツフェチにはたまらんぞ。肌露出派とスーツ派の負けられない戦い。時を経て2013年にはロード・オブ・ザ・タキオン・ララクシーが発売。ここではハーピーチャネラーという効果モンスターが登場したんだ。今までのハーピーたちと少し雰囲気は違うかも。ちょっと小悪魔的な印象がいい。熱弁オツ、ステータスはハーピーレディーと同じだが効果が3つもあるんだぜ。3つも、時代の進化を感じる。1つ目はバト墓地にいる限りハーピーレディーとして扱う効果だな。クイーンと同じね。2つ目は自分の場にドラゴン族モンスターがいる限り、このカードのレベルを7にする効果だ。レベルを変動する効果なのね。レベルを変更する意味はあるのかしら？ハーピーには関連モンスターにドラゴン族が複数いるほか、汎用性の高いモンスターと組み合わせることでエクシーズ召喚ができるぞ。ハーピーのドラゴン族モンスターというとハーピーズペットドラゴンか。ペットドラゴンたちについては口述しよう。エクシーズ召喚の素材に活用できるのは面白いわね。3つ目は手札からハーピーカードを1枚捨てることで、デッキからチャネラー以外のハーピーモンスターを守備表示で特殊召喚できるんだ。リクルート効果まで備えているとかこれまでのハーピーモンスターに比べて、格段に強くなっている気がするわ。これでハーピーレディー1を出せば攻撃力を上げられるし、レベル4のハーピー同士でエクシーズ召喚してもいいだろう。ハーピーの展開力向上に貢献できそうね。チャネラーもイラストが好みなのだが海外版だと肌の露出が大幅減少。特にへそ太もも肩すべてがスーツで隠れてしまった。検閲ばっかして遊戯王終わったわ。ただしレアリティがウルトラレアに昇格したぞ。遊戯王始まった。世界がハーピーの価値に気づいた。チャネラーが登場した約2ヶ月後には V ジャンプ4月号の付属カードで、ハーピーダンサーが登場した。ハーピーには踊り子もいるのね。ステータスは少し控えめだわ。効果はバト墓地でハーピーレディーとして扱うもの。そして自分の場の風属性モンスターを一体手札に戻し、新たに風属性モンスターを召喚する効果があるぞ。モンスターを戻して他のモンスターを展開できるのね。入れ替え効果として能力を発揮できそうだわ。ミストバレーの新風を使えばダンサーを手札に戻すことで、デッキからレベル4以下の風属性モンスターを展開できるんだ。このカードと新風があれば好きなハーピーをデッキから呼べるようなものだわ。風帝ライザーのような召喚時に効果を発揮するカードも、このカードで手札に戻して再利用が可能だな。コンボで利用するとかなり強力なカードになりそうね。ダンサーが封入されていた袋にはチャネラーで特殊召喚して、効果を使ってさらにハーピーを召喚するコンボが紹介されていたぞ。ハーピーの展開が止まらない。海外版だと全身黒スーツになったな。全身スパッツ。うるさいし全身スパッツって意味わからん。相変わらず修正がひどい。同じ黒質の多いツボ魔人は許されてるのに。一応あっちも少し修正されてるんだぜ。ダ
男女平等パンチ。2015年1月22日にはハーピーハークストが登場。遊戯王アーク5、タッグフォーススペシャルの攻略本に収録されていたぞ。このカードは攻撃力が1700と高めだわ。他のハーピー同様ハーピーレディとして扱う効果。召喚成功時に自分の場の他の超従属モンスター1体と、相手の場のモンスター1体を手札に戻す効果がある。相手モンスターをバウンスできるのは強いけど、自分の場に他にモンスターがいないといけないわね。自分の場のモンスターを減らしたくないから、このカードも新風と組み合わせて使っていきたいな。それとこのカードが墓地に送られるとエンドフェーズ時に、デッキから攻撃力1500以下の超従属レベル4モンスターをサーチできるぞ。エンドフェーズ時だから速攻性は薄いけど、条件自体は発動しやすいしハーピーを持ってこれるのは強いわね。チャネラーやダンサーを呼ぶなど次の展開の準備に使えるな。それで、ハークスとは胸部の部分がだいぶ怪しいけど、海外版では大丈夫？当然許されるはずもなく全部隠れてしまったぞ。知ってた。しかし、肩出しは許されている。これは大きな一歩かもしれない。2018年11月10日には、デュエリストパックレジェンドデュエリスト変更が登場。パッケージにマイとハーピーモンスターが映っているわ。これでわかる通りこのパックにはハーピーの関連カードが多数入っているんだ。ハーピーのカードも次々に増えていくわね。ここで新たに登場したのがハーピーパフューマー。見た目はハークストと少し似ているかも。ハーピーレディとして扱い、召喚特殊召喚成功時にデッキから、ハーピーレディ3姉妹のカード名が記されたマジックトラップカードをサーチできるぞ。サーチ効果はシンプルに強いわ。これで万華鏡を持ってこれるのね。万華鏡のサーチ手段があるのはコンボをする上で助かるよな。万華鏡を使えばハーピーをデッキから呼べるため、そこからランク4エクシーズが可能だ。3姉妹出してもいいしエクシーズ召喚してもいいわね。また、自分の場にレベル5以上のハーピーモンスターがいれば、このサーチ効果でサーチできるカードは2枚まで増えるんだぜ。サーチ枚数が2枚？サーチって基本1枚だけだからこれは破格だわ。一気にキーカードを持ってこれる可能性に満ちたカードだな。そして案の定、海外版では肌の露出が減らされている。もう何度目だろうこの流れ。このパックではハーピーオラクルというカードも登場。あ、色合いがすごい好み。黒い翼もいい感じだぜ。ハーピーレディとして扱う効果に加え、自分の場にレベル5以上のハーピーモンスターがいる時に手札から特殊召喚ができるぞ。特殊召喚できるから展開に役立ってくれるわね。その他、召喚特殊召喚に成功するとエンドフェーズ時に墓地から、ハーピーレディ3姉妹のカード名が記されたマジックトラップカードをサルベージ可能。こちらはサーチではなくサルベージ効果なのか。速攻性は微妙だけどサポートカードを使い回せるのは嬉しいわ。パフューマーで万華鏡をサーチし、万華鏡で3姉妹を召喚すれば、オラクルも特殊召喚でき万華鏡を回収なんてこともできるぞ。ハーピーテーマでコンボが回りやすくなっているわね。ちなみに超わかりづらいがオラクルの持っている球体をよく見ると、ハーピーの狩り場が映っているんだ。本当だ。言われないと気づかないやつだわ。オラクルはギリシャ神話で巫女神官神託という意味があるため、このカードはハーピーの巫女と言えるだろう。なんだか親近感湧いてきた。そういえばお前も巫女だったな。そして海外版だと肩あたりも衣装が覆ってしまっているんだ。雰囲気も変わってくるわね。そして2020年にはハーピーはなんと分化したぞ。ペガサスもハーピーレディに心奪われてしまったか。ブーンハーピーレディはハーピーモンスターだが、ハーピーテーマよりブーンテーマで使う方が多いだろう。そもそもブーンワールドがないと進化を発揮しないしね。ブーンワールドがあると特殊召喚できる効果、相手のマジックトラップカードの除去効果、ブーンワールドがある時に、直接攻撃できる効果など効果自体は結構優秀なんだぜ。マジックトラップカードを破壊できるのは便利だわ。コミカルな面を強調しつつ従来のセクシーさも残っている。分化してもけしからん格好ですな。なお、このカードは海外先行のカードだったのだが、日本で販売される際に肌の露出が増えたんだ。クールジャパンの反撃来た。これまで検閲されてきた積年の恨みが爆発した。このイラスト修正はコナミを褒めるしかないんだぜ。ありがとうコナミ。そんな感じでレベル4あたりのハーピーレディモンスターは、時代とともにかなり増えてきたな。テーマとしても扱いやすいカードが多くなってきたわね。次はエクストラ関連のハーピーレディをいくつか見ていこう。ハーピーレディにはシンクロとリンクモンスターが存在するんだ。ハーピーにもエクストラモンスターが加わっていたのね。2018年11月23日にリンクブレインズパック2が発売。ここでハーピーコンダクターというリンクモンスターが登場したぞ。このモンスターもセクシーだわ。リンク2で攻撃力は1900。風属性モンスター2体でリンク召喚可能だ。ハーピーデッキを組んでいれば召喚は簡単そうね。このカードもハーピーレディとして扱われるぞ。そして自分の場のハーピーモンスターが戦闘効果で破壊される場合に、自分の場のマジックトラップカードを身代わりにできるんだ。マジックトラップカードを身代わりにハーピーを守れるのね。ハーピーを守れるのはいいけどマジックトラップカードを失うのは、アドバンテージ的に良くはないわね。実はそうでもなく、ハーピーレディのマジックトラップカードには、破壊されることで効果を発揮するものがいくつかあるんだよ。そうなんだ。それならむしろ効果を発動させていきたいわね。効果はまだあって自分の場の他のハーピーモンスターが手札に戻った際に、相手の場の特殊召喚されたモンスターを手札に戻すぞ。ダンサーやハーピストで効果を発動させて相手モンスターをバウンスさせたいわ。相手モンスターの除去やハーピーへの耐性付与、他の
のハーピーカードの誘発に使える便利なカードだな。ただ、イラストへの検閲耐性はなかった。へそ出しが、胸の谷間が、続いてプリズマティックスペシャルパックでは、ハーピーレディースクラッチクラッシュが登場。こっちはシンクロモンスター、サイバーボンテージではなくスクラッチクラッシュになってるわ。レベル8で攻撃力2600とハーピーのアタッカーとして活躍できるぞ。指定素材も緩くていいけどハーピーにチューナーはいないわよね。いや、このモンスターはシンクロ召喚する際に、ハーピーモンスター一体をチューナー扱いにすることができるんだ。チューナーじゃないのにチューナーにできちゃうの？ハーピーなら誰でもチューナーにできるから素材に困ることは少ないし、無理してチューナーを採用しなくてもいいんだよな。面白い効果を持っているのね。チャネラーでハーピーを召喚してそのままシンクロ召喚を狙えそうだわ。あとマジックトラップカードの効果発動時に相手の場のモンスターか、自分の場のハーピーモンスターを手札に戻す効果もあるんだ。自分でマジックトラップを発動し相手モンスターをバウンスさせたり、新風を使うために自分のハーピーを戻してもいいわね。ハーピーとしてだけでなくバウンス効果を使う目的で、ハーピー以外のデッキでも使えるのが優秀なんだよな。噛み合わせのいいデッキが出てきたら一気に悪さしそう。レスキューラビットでリクルートしたモンスターだけで、シンクロ召喚できるし使い勝手はかなりいいと思うぞ。ちなみにスクラッチクラッシュはハーピーレディの攻撃技の名前だ。衣装も金色のサイバーボンテージだしなんだか特別感があるわね。表情もクールで私はこのカードお気に入りなんだぜ。それで海外版は？悲しみのあまりマリサが泣き出した。肩などの露出が減っているしこれまで同様、検閲に引っかかったか。次はハーピーレディを支えるペットたちを紹介するぞ。ハーピーレディのペットといえばハーピーズペットドラゴンが真っ先に思い浮かぶな。ハーピーレディ以外だとやっぱりこのドラゴンよね。レベル7の風属性ドラゴン属モンスターで攻撃力は2000、守備力は2500とディフェンダー向けのステータスをしているぞ。最上級モンスターにしては攻撃力が低いのよね。その代わり場のハーピーレディ一体につき攻守が300上がるんだ。ハーピーで場を埋め尽くせば攻撃力3000超えも夢じゃないわ。原作では闇遊戯 VS クジャク舞で使用され遊戯のモンスターを次々と破壊。舞自身もハーピーレディ最強のしもべとしてこのカードを愛用していたぞ。ペットにしては強すぎる。遊戯のブラックマジシャンですら倒してしまうのだから、当時のインパクトは大きかったな。遊戯もこのペットドラゴンにかなり追い詰められていたわね。アニメ版ではドーマ編の城之内戦でも登場するなど出番が増えていたぞ。そしてこのカードも海外版ではどこに修正要素があるんだよ。そういえばドラゴンだった。ハーピーズペットドラゴンにも派生カードが多数出ており、2006年にはハーピーズペットベビードラゴンが登場。あら可愛いドラゴン。子供時代のペットドラゴンかもな。レベルは4となっておりステータスも控えめだが、ハーピーモンスターが1体いるとハーピーを攻撃対象にできなくする効果、2体だと自身の攻守を倍にする効果、3体だと相手の場のカードの破壊効果がある。場のハーピーモンスターの数によって効果が変わるのね。自身は対象外だがな。2体いれば攻撃力は2400だしハーピーも守れるわ。除去効果も便利だが3体揃えるのは難しい。このカードはハーピーが揃ってから出したいカードだな。そしてこのカードの登場によりハーピーはカテゴリ化されたんだ。そうなんだ。もっと前からカテゴリ化されていると思ったわ。テキストにハーピーと名の付いたモンスターという記載があるから、ここでカテゴリ化したわけだな。ハーピーの歴史において重要なカードだったのね。ちなみにイラストにハーピーガールが写っているが、ちゃっかり海外版で修正されている。そんな細かいとこまで修正しなくていいんですよ海外さん。で、次がこのハーピーズペットミラージュドラゴン。エクシーズモンスターが来た。ランク4エクシーズで攻守はペットドラゴンと同じだな。風属性レベル4のモンスター3体でエクシーズ召喚可能だ。3体は結構重いわね。ハーピーモンスターを展開し素早く召喚まで持っていきたいな。エクシーズ素材がないと効果は適用されないが、素材があれば相手に直接攻撃ができる。直接攻撃は強いわね。2000ダメージは痛いわ。また、場にこのカードがいる限り相手はハーピーモンスターを攻撃対象にできず、カード効果の対象にもできないんだ。ハーピーを守る効果もあるのね。ただ、自分エンドフェーズにエクシーズ素材を取り除く必要があるため、効果が持つのは3ターン。ランク4モンスターには競合も多いため採用されるかは微妙なところだ。ハーピーレディ1で強化してワンキルとかに使いたいわね。ところでマリサ、このカードにチャネラーが映っているわ。ということは、検閲不可避。さよならへそだし。こんにちは殺意。次はハーピーズペットドラゴンセインとファイアーギガを紹介だ。迫力のあるペットドラゴンが来たわね。モンスター名にあるセインとファイアーギガは、ペットドラゴンの攻撃技の名前なんだぜ。攻撃技がモンスターになるとか原作ファンも嬉しく感じるわね。ステータスはペットドラゴンと同じで効果は3つ。自分の場にレベル6以下の風属性モンスターがいるときに、このカードを守備表示で特殊召喚できるんだ。ハーピーはレベル4モンスターが大半を占めるから簡単に出せそうだわ。チャネラーの効果でこのカードを出せば、即ランク7のエクシーズモンスターを出せるぞ。ダンサーがいるときにこのカードを出してダンサーの効果で戻して、他のハーピーを出してもいいわね。このカードがいればオラクル
も出せるし相性のいいハーピーが多いんだ。優秀すぎるペットだわ。効果はまだあってモンスターゾーンにいる限り、お互いにレベル6以下のハーピーモンスターを攻撃対象にできなくするぞ。このカードにもハーピーを守る効果があるのね。さすがはハーピーの忠実なしもべというべきかしら。そしてこのカードが場から墓地に送られると、デッキから超獣族風属性モンスターを1体墓地に送れるんだ。墓地肥やしもできるのか。ハークストを墓地に送ればサーチに繋がっていいわね。墓地肥やし特殊召喚攻撃制限など状況に応じて効果を使っていこう。ちなみにこのカード、V ジャンプ付属カードの記念すべき200枚目となっているんだぜ。またハーピーが遊戯王の歴史に名を刻んでいるわ。ここからはハーピーレディのサポートマジックトラップカードを紹介していくぞ。ボンテージや万華鏡以外にもサポートカードがあるのよね。なんといっても欠かせないのがハーピーの羽ぼうきだ。あ、そういえばこのカードもハーピーだったわ。1999年7月8日発売の遊戯王デュエルモンスターズ2ダークデュエルストーリーズに収録されていたカードだからボンテージとともに登場は早かったな。ハーピーレディより先に実装されていたのね。効果は説明するまでもないが相手のマジックトラップカードの全破壊だ。登場当初から現代に至るまで強力な除去カードだわ。原作でも舞がこのカードを使っているな。むしろ舞しか使ってないのはおかしいレベルのカードだわ。原作だとハーピーレディがいないと発動できない効果だったから、使用者が限られていたんだよ。あら、そうだったのね。ちなみにモンスターを含めた伏せカードまで破壊するチートっぷりだった。はい、インチキ。また、原作だと羽ぼうきではなく羽ぼうきだったぞ。竹冠の方だったのか。OCG でも汎用性が高く強力なことから禁止カードになる期間も多く、今でも制限カードだな。イラストも2枚あるし遊戯王ファンからの人気も高いわよね。最近3枚に増えたぞ。スクラッチクシラッシュが羽ぼうきを振るうイラストが新規登場したんだぜ。愛されすぎわろた。羽ぼうきにハーピーが映っているのがいいわね。羽ぼうきの次に有名なのがハーピーの狩り場だろう。これも有名なマジックカードだわ。フィールド魔法でハーピーのステータス強化と、ハーピーレディか3姉妹を出すたびに場のマジックトラップカードを破壊できるのよね。マジックトラップカードの除去効果が強かったことで有名だな。第6期あたりまではマジックトラップカードを破壊する汎用手段が限られていたため、狩り場はハーピーデッキに必要不可欠なカードだったんだ。召喚するだけで除去は強いものね。封じの方向と合わせマジックカード対策もできたしな。第4期あたりに活躍したアロマハーピーだわ。しかし、時代が進むとハーピーデッキはエクシーズ主体のデッキになっていったほか、マジックトラップカードの減少やデュエルの高速化で徐々に採用率が低下していったんだ。デュエルの変遷により使われるケースも減ってきてしまったのね。それでも後々狩り場を活かせるカードも出てきたので、完全になくなったわけではないぞ。使おうと思えば使えるあたりまだまだ救いがあるのね。ちなみにほんのわずかだが狩り場のハーピーも海外版でイラストが、肌が消えた。お邪魔消していいから肌残して。お邪魔に謝れ。続いてはトライアングルエクスタシースパークだ。3姉妹が映っているわね。発動すると場のすべてのハーピーレディ3姉妹の攻撃力を、ターン終了時まで2700にするぞ。3姉妹強化カードなのね。しかも相手のトラップカードの発動や効果を無効化するおまけ付きだ。相手からの妨害も受けづらくなるし安定して攻撃を通せそうだわ。カード名は3姉妹の攻撃名となっているぞ。このカードで3姉妹の火力を上げ一気に勝負を決めたいわね。海外だと3姉妹全員の肌面積が減らされ X がエクスタシーに変更されている。イラストに X とあるのにテキストはいいなの違和感があるわ。肌が隠れてる方が違和感あるから。100リアル？次はヒステリックパーティーを紹介しよう。これは聞いたことあるわね。永続トラップカードで手札を1枚捨てて発動可能。墓地からハーピーレディを可能な限り特殊召喚できるんだ。手札を1枚捨てるだけでハーピーを多数呼べてしまうのか。総攻撃に使ったり他のモンスターを呼んだりでき、展開力向上に大きく買うことができる。ハーピーレディをコストにすればそのまま蘇生できるわね。このカードで蘇生させるためにハーピーを早めに墓地に落としてもいいな。ただし、このカードが場から離れると効果で出したハーピーたちは、全破壊されてしまうので注意しよう。このカードが除去された時の対応策も考えておきたいわね。それでもハーピーを大量展開しさらなるコンボにつなげることもできるため、使い勝手のいいカードなのには変わりないな。イラストにはハーピーがいっぱい写ってて無ほほ。はい検閲、ざけんな。次はヒステリックサインだ。これは永続魔法なのね。発動時にデッキ墓地から万華鏡をサーチサルベージ可能。これでハーピーの展開がはかどるわ。また、このカードが手札場から墓地へ送られたターンのエンドフェーズ時に、デッキからハーピーカードを3枚までサーチできるんだ。3枚も、これは強い。エンドフェーズ時だけど3枚もサーチできればアドバンテージは稼げるわ。ハーピーカードだからサーチ範囲も広くて助かるんだぜ。チャネラーたちを持ってきてコンボや展開に活かしたいわね。アドバンテージの塊になれるカードだし、ハーピーデッキには必須級だな。イラストのチャネラーの後ろでミラージュドラゴンが降臨する様子がいいわね。かっこいいよな。とりあえず海外版でへそ出し太ももなど修正するけど、やめてくれー。お次はハーピーレディ鳳凰の陣。これは見たことないわね。アニメオリジナルのドーマ編で舞が使用したマジックカードなんだ。そうだったのね。自分の場にハーピーレディと3姉妹が合計3体以上存在する場合、その数まで相手のモンスターを対象にして破壊。さらに破壊した中で最も攻撃力の高いモンスターの攻撃力分のバーンダメージを相手に与えるぞ。除去だけでなくバーン効果まであるのは強いわね。ハーピーは3体揃えるの
も難しくないし総攻撃でワンキルも夢じゃないわ。それがそうでもない。このカードを使うターンはデッキエクストラデッキからの特殊召喚や、バトルフェーズはできないんだ。畳みかけることはできないからワンキルは難しいし、ジャネラーや万華鏡でハーピーを出すことができないのか。相手モンスターの攻撃力が高いほど威力を発揮しやすいカードだが、素直にモンスターを展開して殴った方が早い場合もあるぞ。破壊やバーン効果自体は強いからロマンに溢れたカードと言えそうね。アニメだとハーピーレディが1体いれば使えたし、バーンダメージも破壊した相手モンスターの攻撃力の合計分だったんだ。ふざけた性能してるわね。そりゃ OCG で弱体化されるわよ。ふざけた性能といえばこのカードの出番だぜ。このカードはハーピーの羽吹雪というカードだ。トラップカードだし羽ぼうきと少し違うわね。このカードはまあやばい。そんなに？まず自分の場にハーピーモンスターがいると手札からも発動できるんだ。この時点でヤバさマックスなんですが、自分の場に風属性超従属モンスターがいる場合に発動でき、ターン終了時まで相手が発動したモンスター効果は無効化されるぞ。効果モンスターがバッコする現代遊戯王でこの効果は強いわ。これで相手の展開を大きく妨害できそうね。風属性超従属がいれば無効ができるからハーピー以外のデッキでも使えるな。これ地味にヤバいでしょ。それとマジックトラップゾーンのこのカードが相手の効果で破壊されると、自分のデッキか墓地からハーピーの羽ぼうきを手札に加えるんだ。羽ぼうきまで持ってこれると書いたれりつくせりだわ。こちらの効果は相手依存だから計算はしづらいけど、あって無駄な効果ではないよな。羽ぼうきといい羽吹雪といいハーピーの羽が強すぎる。このカードもドーマ編で舞が使っており、ファイバーポットの効果を無効にするカウンタートラップとして登場していたぞ。手札からの発動ではなかったのね。バトルフェーズを終わらせる効果がある代わりに発動はハーピーの戦闘時のみ、さらに羽ぼうきを持ってくる効果はないなどアニメと OCG で結構違うんだ。OCG の方がヤバく見える。次はハーピーの羽休め。ハーピーにも休息が必要。墓地のハーピーレディー、3姉妹の中から合計3枚までデッキに加え、シャッフルした後1枚ドローできるぞ。ハーピー版貪欲な壺みたいね。1枚ドローだからアドバンテージ的には微妙だな。ただ、自分の場にレベル5以上のハーピーモンスターがいれば2枚引けるぞ。スクラッチクシラッシュなどがいる時に使いたいわね。イラストにはチャネラーやダンサー、ハーキストたちが写っているな。優雅に休んでいるわ混ざりたい。こんな最高のイラストを規制する海外を許すな。ダンサーとか露出減りすぎ。これは許されざる蛮行だわ。続いて華麗なるハーピーレディーを紹介するぞ。ドラマでも始まりそう。通常トラップカードで自分の場の3姉妹1体をデッキに戻し、その後に元々のカード名が異なるハーピーモンスターを3体特殊召喚できるんだ。3姉妹を戻す代わりに他のハーピーを呼べるのね。手札デッキ墓地から呼べるから使いやすいカードだな。3姉妹はいるけど万華鏡で出してからこのカードを使えば、割と早く3体のハーピーが出せるわね。ペットドラゴンも対象だからアタッカーを用意するのにも向いてるんだぜ。この効果を使うとターン終了時まで風属性モンスターしか出せないが、ハーピーデッキならもう満体だな。これ以外にも効果はあるの？場のこのカードが相手の効果か自分のハーピーカードで破壊された場合、デッキからハーピーモンスターをサーチできるぞ。狩り場やコンダクターで意図的に破壊してサーチに繋げてもいいわね。原作でこのカードの登場はないがアニメ第6話のタイトルが、華麗なるハーピーレディーなんだ。タイトルまでカードになっちゃった。ハーピーカードも奥が深いな。このカードはそこまで修正されておらず一安心。そして最後に紹介するのが魅惑のスプリットミラーだ。永続魔法なのね。ハーピーレディーか3姉妹が戦闘破壊されると、そのモンスターと元々のカード名が異なるハーピーモンスターをリクルートできる。戦線維持に繋がるわね。また、場のこのカードが破壊されると墓地のハーピーモンスターを蘇生できるぞ。これも破壊をトリガーに発動する効果を持っているのね。自分で壊してハーピーを蘇生させてもいいのか。あえて自分で壊して展開力の補助に使っていこう。イラストにセクシーなハーピーがいっぱい修正できるな。サイバーボンテージ以外の修正がひどすぎる。そんな感じでハーピーテーマのマジックトラップカードの紹介も終了だ。マジックトラップカードもかなり増えているのが分かったわ。中には爆発力のありそうなカードもあったし、ぶっ壊れレベルのカードもあったわね。ハーピーのサポートカードも現代風に強くなってるわけだな。ここではハーピーレディーの関連カードではないものの、ハーピーと少しばかり関係のあるカードたちを紹介するぞ。そんなカードたちがあるんだ？例えばこの電撃ムチとかな。また随分懐かしいカードが来たわね。ボリューム3で登場したカードでイカズチ族にのみ装備可能。装備モンスターの講習を300あげるぞ。超従属のハーピーに全く関係ないんだけど、原作だとこのカードはハーピーレディーに装備させるカードで、ちゃんと前も使っていたんだよ。そういえばハーピーはムチ持ってたわね。ハーピーにムチとか SM プレイ始まりそう。何興奮してんだ気持ち悪い。うるさいわね。というかなんで OCG で装備できなくなってるのよ。電撃って名前があるから装備対象がイカズチ族になってしまったのかもな。アニメ版だと OCG に合わせてバラのムチに変更されているぞ。綺麗なバラにはトゲがあるというようにハーピーも舐めてかかると痛い目見るわね。原作で舞が使った銀幕のミラーウォールや誘惑のシャドウは、ハーピーカードではないがハーピーとのコンボで使われたカードだな。相手モンスターの攻撃力を半減させるミラーウォール、セットされたモンスターを攻撃表示にするシャドウね。原作で強かったことから印象に残った2枚だし、ハーピーテーマ用にリメイクしてほしい
カードたちなんだぜ。それとこのバードフェイスは戦闘破壊されると、ハーピーレディをデッキからサーチできるカードだったな。こんなカードいたのか。サーチはいい効果なのだがステータスが中途半端に高いせいで、戦闘破壊されない場合もありドラゴンフライが優先され気味だった。あちらは召喚までできるし他の風属性モンスターも対象だからね。サポートカードが増えた今、採用の選択肢はさらに減っているカードだな。そもそも原作でマイスラ使ってないのが悲しすぎる。あと紹介するのがグリフォンの翼。これはハーピーの羽ぼうきが発動した際に、代わりに相手のマジックトラップカードを全破壊するトラップカードだわ。羽ぼうきのメタカードというわけだな。局地的すぎるし肝心の羽ぼうきが禁止カードになっていた時期もあったから、あまり使われなかった不遇なカード。こういうカードもあるという認識の意味合いが強いだろう。そんなグリフォンだが幻のグリフォンというモンスターが登場しており、攻撃力も2000と高いんだぜ。モンスターになってたのか。クロスオーバーソウルズで登場しており、15年の時を経てお披露目になったというわけだな。モンスターとしてのグリフォンは結構強いのね。フレーバーテキストにはハーピーと仲が悪いことが書かれており、狩り場をめぐって争ってばかりだそうだ。これはハーピーにとっても天敵という立場にいるモンスターだわ。ハーピーはサポートを駆使して対抗していきたいな。自分の場のマジックトラップカードを破壊し、1枚につき500のライフポイントを回復する。グリフォンの羽ぼうきはハーピーの羽ぼうきの対のような存在だ。羽ぼうきからも両者の対立関係が垣間見えるわね。逆にハーピーの完全なる被害者もいて、それがこのアブソリューターだ。なんだこのモンスター？ハーピーレディと同じパックに入っていて、ステータスがハーピーレディと全く一緒となっている。何もかも一緒だわ。しかし、サポートが豊富なハーピーと違い、こちらは何も専用サポートがないただのバニラなので完全開交換だったんだ。これはもはや作ったコナミが悪い。そんなアブソリューターにも近年リメイクが来て、ミレニアムテーマの1枚として活躍させることができるようになったぞ。こっちはこっちで救済が来てよかったわね。あと気になるカードがハーピーレディス族の陣だな。これはハーピーレディとあるしハーピーの関連カードじゃないの？そうなのだがアニメにのみ登場しているカードでまだ OCG 化されてないんだ。アニオリカードなのか。トラップカードで場にハーピーレディが2体以上いると発動でき、相手モンスターから受ける戦闘ダメージをゼロにするぞ。イラストはかっこいいけど他のダメージ無効カードでいい気がする。OCG 化の際には効果が強くなってほしいよな。鳳凰の陣があるしこっちも欲しいわね。同じく欲しいのがエアロの爪でこのカードもアニオリカードなんだ。これはどういうカードなの？ハーピーレディか3姉妹に装備できるカードで攻撃力を300上げるほか、場から墓地に送られるとハーピーレディか3姉妹に再度装備できるぞ。墓地に行っても再度装備できるのは使い勝手が良さそうだわ。そしてラストに紹介したいのがこのカード、パワプロレディ3姉妹だ。何このカード？ 2022年1月18日から2月10日まで開催された実況パワフルプロ野球とのコラボで配布された記念カードなんだよ。パワプロとコラボしていたのね。ハーピーレディ3姉妹をモチーフにしているのがわかるわ。イラストに写っているのはパワプロの登場キャラクターである、早川葵、立花みずみ、陸道ひじりの3人でパワプロでは人気のキャラたちだ。この子たちも可愛いわね。パラプロ作品でも人気の高い登場キャラクターたちとして知られているぞ。このカードのステータスはハーピーレディ3姉妹と同じだが、こちらは効果モンスターではなく通常モンスターなんだぜ。実戦向きというより記念品という側面が強いカードなのね。コラボを記念したカードだしな。フレーバーテキストには3人の特徴や好物などが書かれており、パワプロファンにも嬉しい1枚となっているんだ。こういった他作品とのコラボカードにハーピーレディのカードが使われるのは、遊戯王ファンとしても嬉しいわね。ハーピーレディには無限の可能性が詰まっているんだぜ。それにしてもコラボの3人もけしからんボディでやんすな。それなんだがなやべ。私レイム。こんなセクシーダイナマイトたちが海外の検閲を避けられると思うか？察し、修正されましたとも。ひじりの胸部が、このカードはデュエルリンクスとマスターデュエルでのみ海外版が出ているため、紙としては刷られていないんだ。ゲームのみの実装でも検閲対象になってしまったのね。また、デュエルリンクスの世界大会でヨーロッパ代表がこのカードを使い、ファンを驚かせたエピソードも残っている。大会で使うとかすごい。そんな感じでハーピーに関わりのあるカードたちの紹介だったぞ。いろんなカードたちがあったしハーピーの勢力は十分。次は目指せ検閲の突破だわ。というか検閲って必要？今の遊戯王は他になモンスターも増えてきたわよ。ハーピーは露出が多すぎるのが検閲の目を厳しくしているのだろう。とはいえ私としてはもう少し緩和されてもいいと思うのだがな。視聴者の皆さんもどう思うかよければコメントで教えてほしいんだぜ。ぜひみんなの意見も聞いてみたいからよろしくお願いします。今回はハーピーレディについて解説したが、レイムどうだった？すごく、満たされました。最後まで気持ち悪いな。マリサも人のこと言えないわよ。ハーピー自身は通常モンスターだけど専用カードや関連モンスターが増え、テーマ化も果たし人気も高い愛されたカードだと思うぞ。原作での活躍やコラボなど見ても公式からも愛されているカードだと思ったわ。一方で海外版においてはイラスト修正が徹底されてきたカードでもあったわね。それだけハーピーがセクシーすぎるということだろうな。みんなもハーピーについてどう思っているかよければ教えてちょうだい。ハーピーに対する愛など叫んでもいいんだぜ。ではレイム、最後に画像の空欄に一言。海に飛び込んで、毎式闇のゲーム。みんなもコメントで答えてちょうだい。マリサをうならせる回答をよろしくね。ご視聴ありがとうございました。ハーピーいかがでハッピー。